これから世界が平和になりますように。今日は記念すべき日だ。俺は今から英雄になる。時が来た。よし。2016年7月26日、戦後最大の被害者を出した殺人事件が起こった。犯人は犯行現場となった知的障害者施設山田園の元職員である梅松悟。当時26歳で犯行に及んだ梅松は、どのような幼少期を過ごしてきたのだろうか。島優のアトリエ。1990年、梅松は図画工作の教師である父と漫画家の母の間に生まれた。まあ、サトル、今日描いたこの絵もすごく上手ね。将来はお父さんのような図画工作の先生になれるかもしれないわね。うん、僕絵を描くのが大好きなんだ。大きくなったら僕もお父さんみたいに絵を教える先生になりたいな。それじゃあ今からうんと勉強しなくちゃね。頑張って。うん。お母さん、お誕生日おめでとう。お母さん、いつもありがとう。これお父さんと一緒に描いたんだ。この似顔絵一週間もかけて描いたんだぞ。よく描けてるだろう。本当？すごい、ありがとう。お母さん、サトルが描いてくれたこの絵ずっと大切にするね。本当にサトルはお母さん子だな。幼少期の梅松は明るくおしゃべりでクラスのリーダー的存在だった。父親のように教師になるのが夢で、母親思いの優しい子だったと当時の知人たちは語っている。クラスに知的障害者の子がいても、この頃は優しく接していたようだ。梅松は教師になるため帝王大学の教育学部に進学、初等教育を専攻した。しかしこの頃から交友関係が派手になり、明るく優しかった梅松が徐々に変わっていく。髪も明るくしたことだし、今度はタトゥーも入れたいな。どこかおすすめの場所ない？梅松、お前教師になるんじゃなかったのか？タトゥー入れるなんて論外だろ。大丈夫大丈夫、このくらい簡単に隠せるって。それより今日はお薬持ってないの？今は手持ちないな。今から仕入れに行くべ。最高！こんなのが違法なんて日本は遅れてるよな。これは直ちに合法化するべきだ。俺がやってやる。何それ、意味わかんねえ。とにかく頑張れよ。サトル、こんな夜中に帰ってきて一体どこ行ってたの？うるせえババア、黙っとけよ。あなたは教師を目指してるんでしょ？お願いだからもう少し真剣に将来のことを考えてちょうだい。だからうるせえって。いやー、もうやめて、お願いだから。この頃の梅松はすぐにカッとなったり切れやすくなっていたという。初めは髪を染めたりタトゥーを入れる程度だったが、次第に整形をしたりお薬にも手を出してしまう。小さい頃は母親思いだった梅松だが、当時は母親の泣き叫ぶ声が近所にまで聞こえていたという。父親は何度も話し合いをしようとしたが、梅松は父親の言うことにも一切耳を傾けることはなく、自分が正しいという思考ばかりが強くなっていった。サトル、母さんはお前のせいでもう心身ともに疲れ果てている。父さんもいろいろ手を尽くしたが、もうお前とは話し合うことさえできない。しばらくは一人で暮らしなさい。頭を冷やして考えるんだ。くれぐれも人様に迷惑をかけるようなことはするんじゃないぞ。へいへい。ごめんね、サトル。母さん元気になって、いつか必ず戻ってくるからね。ちゃんとご飯も食べて頑張るのよ。せーの、早く出ていくよ。はぁ、うるさい奴らがいなくなってせいせいしたぜ。やがて両親との関係も悪くなり、結果的に両親は梅松を見捨てる形で家を出て行ってしまった。そんな梅松にも当時交際していた女性がいたが、その女性にもやはり高圧的な態度をとっていた。心配する彼女の意見を聞こうともせず、デートの内容や食事場所等はいつも梅松が一方的に決めていたという。サトル、こっちこっち。教員試験の結果どうだった？落ちた。そっか、残念だったね。でもまた来年も受けられるし。そんなん受けるわけねえだろバーカ。教員なんてもうとっくに目指してないっつの。じゃあこれからどうするの？昔から興味があった
知的なハンディキャップがある人たちの施設で働く予定だ。きっと俺に向いてると思う。立派な仕事じゃない。いいと思うよ。頑張って。大学時代に好き放題していた梅松は結局教員免許を取ることはできなかった。そして2012年の春から知的障害者施設山田園で働き始める。サトル、今の仕事はどう？続けられそう？ああ、みんな結構可愛いんだよ。お世話してあげたら喜ぶし。ほんとその仕事ってサトルに向いているのかもね。結構やりがいは感じるよ。来年からは常勤として働くことになったしな。よかった、安心したわ。これからもお仕事頑張って。おう。はじめはハンディキャップのある人たちをケアする仕事にやりがいを感じていた梅松だが、次第に不満を周囲に漏らし始める。この頃からさらに違法なお薬にも手を出し、独自の危険な思想を抱き始めていた。おお、久しぶりだな、サトル。だな。元気だったか？聞いたぞ、お前あの施設で働いてるんだって？すごいじゃないか。全然すごかねえよ。解除してもお礼も何もないし、給料も安いし。っていうか中には喋れない奴もいるからな。一体何のために働いてんのかわかんねえよ。まあそんなもんじゃねえの？意思疎通が取れないなんて生きてる意味あるのかって感じだよ。そんなこと言うなって。あれ、お前またお薬始めたの？しかももっとやばいやつじゃん。もうあれだけじゃ満足できなくってな。でも頭はちゃんとしてるぜ。大丈夫大丈夫。なんかお前変わったな。生産性のない人間の相手は疲れるぜ。何それ。俺は思うんだけどよ、意思疎通もできないほどのあいつらは生きている価値がないと思うんだよ。周囲に不幸を撒き散らしているだけの存在だ。そういう奴らはどうなればいいと思う？なんか怖いんだけど。酔ってる？うっせえよ。そんな奴らはいなくなった方がいいんだよ。社会のためにもな。サトル、知的障害者の人たちのこと可愛いって言ってなかった？仕事も楽しそうにしてたし。いや、実際に働いてみて分かったんだけどさ、あいつら生きている価値ねえよ。いなくなった方が社会のためだ。誰かがやらないとな。言ってることが分かんないって。何？またお薬に手を出しちゃったの？は？うっせえな。バカは理解できないんだよ。俺が言いたいのは、社会的不幸を減らすために必要なのは安楽死しかないってこと。でも日本は遅れていてその制度がないからな。俺がやるしかないんだよ。ほら、ちゃんとこれからの新しい日本になるためにはどうしたらいいか、俺は日夜ずっと考えてるんだ。そんなことしたら捕まっちゃうよ。何言ってるんだ。俺はヒーローになってたくさんの人から感謝されるんだ。どうしてそれがわからないんだよ。お願いだから変なことしないでよ。その後梅松は山田園を2016年2月に自主退社して、さらに自らの野望を実現させようと何度も衆院議長に手紙を出している。その内容は、自ら考える危険な思想を貫いたものや、山田園に入院している重度知的障害者を自分が葬ることができるといった事実上犯行予告だった。そしてこの思想が危険視され、梅松は精神保健福祉法に基づき緊急措置入院されることになった。久しぶり、サトル。一ヶ月ぶりかしら。サトルのお母さんから入院したことを聞いたときはびっくりしたけど、すぐに退院できてよかった。大丈夫だった？ああ、あいつら俺に無理やり自己愛性パーソナリティ障害とかいう病名をつけやがった。でも治ったのよね。俺がそんな病気なわけないだろ。俺の頭は正常だ。あの医者たちに良くなったふりをして早めに退院できたんだよ。ふりって、大丈夫なの？尿検査でお薬の反応が出ていたって聞いたわ。この際きちんと治してもらわなくちゃ。うっせえな。理解できない人間はほっときゃいいんだよ。俺にはやることがあるんだからな。どうしよう、この人本当に何かしでかすんじゃないかしら。そして2016年7月26日彼女の予想は最悪の形で的中してしまう。これから世界が平和になりますように。今日は記念すべき日だ。
俺は今から英雄になる。時が来た。よし。2016年7月26日の午前2時頃、梅松は以前勤めていた山田園の窓を割って内部に侵入。所持していた刃物で入所者19名を手にかけた上に、職員を含めた26名に重軽傷を負わせた。恐ろしいことに、梅松は施設の職員を拘束して連れ回し、入所者が喋れるかどうか確認して実行に移したという。このような残忍で暴力的な犯行をわずか1時間足らずでやってのけ、犯行後には世界が平和になりますようにという文面をツイッターに書き込んでいる。そして午前3時頃、自ら警察署に出頭した。梅松容疑者は以前から危険な思想を周りに伝えており、完全に自分の意思のもと犯行に及んでいます。責任能力はあると見ていいでしょう。いいえ、彼は犯行前にお薬を 4、5 回ほど使用した形跡があります。犯行時はそれによる精神喪失状態だったため、責任能力はなかったと考えられます。弁護人さん、それは違います。僕は精神喪失状態なんかではなかった。自分の意思でしたことだし、僕のやったことは正しい。被害者家族には申し訳ないけど後悔はありません。反省や後悔は少しもないのですか？はい、被害者家族も突然家族を失って混乱していると思いますが、それは不幸に慣れてしまっていたからです。不要な存在がいなくなったことで、きっとこれから私に感謝することになるでしょう。僕は正義のために自ら動き働いたのです。犯行後出頭したのはなぜですか？それは自ら出頭することが現行犯逮捕されるより潔いと思ったからです。自分が錯乱状態でないということを証明して、社会に自分の動機を伝えるためでした。被告人、梅松悟を死刑に処する。2020年3月、横浜地裁によって判決が下された。一度は弁護側は控訴したが、梅松はこれを自ら取り下げて死刑が確定することになり、現在は刑の執行を待つだけの状態だ。梅松の幼少期からの生い立ちを調べてみても、特別な出来事や家庭環境というものはなく、なぜこのような危険な思想に陥ったのかは今でも謎のままである。しかし、当時梅松と関係の深かった知人たちからは、梅松は自分の考えを曲げず、人の意見には一切耳を傾けない人だったとの証言がある。もしかしたら偏った思考がお薬によって助長したことも考えられるかもしれない。梅松が死刑囚となった今ではもう面会することもできないため、本人の心境を伺うこともかなわない。梅松は今も刑務所で何を思って生きているのだろうか。